7억 2천만 달러의 그렇게 응답을 평생에 받았다고 합니다. ジョージ・ミュラーという人はですね、92歳まで生きました。彼が一生涯によって、お祈りをして答えられたことはですね、全部お金で換算したら7億2000万ドルくらいだそうです。 여러분도 그런 응답을 우리가 받으면 좋겠습니다. 皆さんも私もですね、このような答えを受けたらいいなと思います。 조지 물려만 받으라는 게 아니고 우리도 받을 수가 있을 겁니다. ジョージ・ミュラーだけではなく私たちも受けられます。 그래서 오늘 기도 응답의 실질한 제목입니다. ですので今日は祈りの答えの実際というタイトルです。 누가 기도 응답 받을 수 있겠냐? 誰が祈りの答えを受けられるんでしょうか。 아니 원하는 대로 구하라 그랬지 않냐? 何でも、欲しいものを求めなさいとおっしゃったんじゃないか。 구하는데 왜 안 주느냐 이 말이에요. なのに求めているのになぜ与えられないのか。 그런 사람 많아요. そういう人が多いですね。 성경 하나님께서 원하는 대로 구하라 뭐든지 구하라 준다는데 왜 안 주냐 이 말이에요. 聖書何でも、欲しいものを持てなさい。なのになぜ与えられないのか。 누가 잘못이냐 이 말이에요. 誰のせいでしょうか。 여러분 이제 말씀을 잘 깨달아야 돼요. ですので御言葉をよく悟らなければなりません。 누가 응답 받을 수 있겠냐? 誰が、祈りの答えを受けられるんでしょう 참 か。 교회 와서 기도 응답 받을 수만 있다면 참 행복한 사람이겠죠. 本当に教会において祈りの答えをたくさん受けたら本当に幸せなものなん 근데 です。 이게 하나님께서 몇 명만 응답받고 행복하라 그렇게 하시진 않을 거라. しかし神様が何かだけ、祈りの答えを与えて祝福を受けなさいではありません。 초대교회 다 응답 받았잖아요. 初代教会の人々はみんな答えられました。 응답 다 받았어요. みんな答えを受けたんです。 우리도 응답 못 받을 이유는 없다고 말이에요. ですので私たちも答えを受けられないわけではありません。 그래서 여러분이 이 속으면 안 돼요. ですので皆さん騙されてはいけません。 어떤 여자 집사가 남편이 병이 걸렸는데 하나님께서 고쳐줄 줄 믿고 기도하면 응답 받는 줄 알고 기도했는데 남편이 죽었어요. ある女の父さんがですね、神様が祈れば答えられると、そう約束されたので祈ったんです。しかし旦那さんが、病気になっていて死んでしまいました。 여자 집사가 이제 시험에 들은 거지. それで女の父さんが試みにあってしまいました。 기도하면 응답 주는데 왜 남편이 죽었냐 이 말. 祈ったら答えを与えるのになぜ旦那が死んでしまったのかと。 그 응답도 못 받고 또 교회 떠나버렸어. その答えすらも受けずに教会から離れてしまいました。 어떤 애는 저는 교회에서 자라났으니까 대학 시험 붙었는데 열심히 공부했는데 대학 시험 대학 평생은 기도 안 하다가 시험 때문에 기도하는 사람도 있잖아요. また教会ずっと通っていて大学の試験のために、祈りをしてたんです。今まで祈りをしていませんけれども、その時だけ祈りをしました。 12월 신자. 12月の信徒ということです。韓国にはこういう方がいますね。しかし、試験に落ちてしまいました。 왜 기도해도 소용이 없다는 거예요. なぜもう祈りをしても仕方がないと。 어떤 여자는 결혼을 위해서 기도를 했는데. ある女性は結婚のために祈りをしました。 결혼이 안 돼요. なかなか結婚できません。 결혼도 안 되고 응답도 못 받고 또 시험 들어버려요. 結婚もできず、また答えも受けられず、試みまであってしまいました。 과연 그런 것이 예수 믿는 거냐 이 말. 果たしてそういうのがイエス様を信じることでしょうか。 그러니까 기도해봐야 소용없다 이런 답이 나오는 거예요. それで結婚しても何も答えがないというふうに言ってしまうんです。 기도해도 별거 없구나. お祈りしても何もない。 굉장하게 이제 사단에게 속는 거지. このようにものすごくサタンに騙されてしまいます。 하나님은 그렇게 우리에게 기도 응답을 약속한 게 아닙니다. 神様はそのように私たちに祈りの答えを約束されたわけではありません。 무엇인지 구하면 다 응답한다. 그럼 교회 꽉 차게. 何でも求めなさい。みんな与えられるとならば、教会いっぱいになります。 안 그러겠어요? そうだと思いませんか？ 동경 임마누엘 교회 가서 기도하면 교회 응답한다. 여러분은 힘도 없어 들어오지 못해 왜? 가짜들이 자리 다 찾아오고 있어. 教会イマヌエル教会に来たら、通ったら、祈りに全部答えられると噂されたですね。皆さんはここに入ることできません。偽物がいっぱいになるからです。 또 교인들이 기도 응답 못 받으니까 아예 못 받은 줄 알고 또 예배 본다고. また信徒たちが祈りの答えを受けられないと思って、そのような状態で信仰生活していま 하나님 す。 그러면 기도 응답 우리가 못 받는다면 하나님이 거짓말인지 내가 거짓말인지 둘 중에 하나라 이 말이야. 祈りをしても答えなければですね、神様が嘘をつかれたのか、また私が偽物かなんです。 성경은 다 기도 응답의 이야기요. 聖書はみんな祈りの答えの内容で 기도 す。 응답 받아야 전도가 되는 거예요. 祈りの答えを受けて初めて伝道の答えがあります。 그렇잖아요. だと思いませんか？ 내가 뭐가 있어야 뭐 보여줄 거 있지. 私何かあってそれを見せることができます。 전도는 내가 가지고 있는 걸 보여주는 게 전도라. 伝道とは私が持っているものを見せるのがこちらが伝道です。 몇 개 없는데 뭐. 私のものがありません。 그러면 하나님의 성경책이 다 거짓말이지. ならば聖書の内容は全部嘘なんです。 기도 응답 약속은 누구에게 한 거죠? 祈りの答えの約束は誰にしたんでしょうか？ 예수 그리스도에 대해서 믿는 사람이 아니요. イエス・キリストに対して信じるものではありません。 사단도 예수님에 대해서 잘 알아요.
サタンもイエス様のことをよく知っています。 예수가 그리스도인 걸 압니다. イエスがキリストであることを知ってい 하나님의 ます。 아들인 걸 알아요. 神の御子であることを知っています。 그분이 허감의 사탄을 깨뜨릴 것은 사탄은 더 잘 알아요. その方が暗闇の力を全部破れることを、破ってしまうことを、サタンもよくわかっています。 즉, 그 지옥에 있는 줄 더 잘 알아요. 地獄があることもよくわかっています。 사탄은 우리보다 예수님에 대해서 너무나 더 잘 알고 있어요. サタンは私たちよりもイエス様についてよく知っています。 그런데 사탄은 예수님 말씀에 순종하지 않습니다. しかしサタンはイエス様の御言葉に従順しません。 복종하지 않습니다. 従うことがありませ 이게 ん。 다른 겁니다. これが差なんです。 예수님에 대해서는 너무 잘 알아요. イエス様に対してよくわかっています。 왜 하나님의 아들이 우리 내게 옵니까? 떠나소서. 너무 잘 안다고. イエス様はなぜ私にいらっしゃるんですか？私から離れてくださいと。 누가 응답받을 수 있어요? 예수 믿고 구원받으면 응답받을 자격이 있어요. 誰が祈りの答えを受けれるんでしょうか？イエス様を信じて救われた者はみんな受けられます。 그런데 교인들이 갈등해요. しかし、信徒たちには葛藤があります。 구원은 받고 기도는 하는데 응답이 없어요. 救われていて祈りはしています。しかし答えがありません。 이게 여러분의 이제 금년에 해결해야 할 문제들입니다. こちらが今年皆さんが解決しなければならない問題 이걸 です。 해결하고 가야 돼요. こちらを解決受けなければなりませ 그냥 ん。 앉아있고 예수 믿으면 안 돼. ただ座ってイエス様を信じてはいけません。 우리가 새로운 피조물인데 私たちは新しい被造物で 새 す。 창조 역사가 일어난다고 약속했잖아요. 新しい再創造の働きが起きると約束しました。 과거는 지나간 거 아니에요. 過去は過ぎ去りました。 예수 믿고 달라져야지. イエス様を信じて変わらなければなりませ 어떻게 ん。 내나 10년 전에 20년 전에 그냥 예수 믿으면 되겠냐 그러면. なぜ過去10年も今も変わらず、それでいいでしょうか？ 반드시 달라져야죠. 必ず変わらなければなりません。 어떤 사람은 열심히 기도합니다. ある人は一生懸命祈ります。 그런데 응답이 없어요. しかし答えがありません。不 이상 열심히 기도합니다. 思議なんです。一生懸命祈ります。 하나님하고 뜻하고 안 맞으면 백날 열심히 이빨 뚜둑뚜둑 갈아도 안 돼요. 이빨 가고 털 이빨 갈아 끼워 이빨 갈아도 안 돼. しかし本当に神様の御心と合わないで、合っていないのに本当に差し歯が出てくる祈っても、一生懸命祈っても仕方がありません。 기도를 잘해야 돼요. 祈りをよくしなければなりません。 기도를 내 마음대로 합니까? 祈りを自分が思う通りにするんでしょうか？ 마음대로 구하라고 해서 내 마음대로 구하는 거예요? 何でも求めなさいとおっしゃったから、本当に私自分が好きなもの、いろんなものを求めるんでしょう 말도 か？ 안 되는 소리 하고 있죠. 話にならないんです。 아들 둘이 있다. 息子が2人います。 하나는 우상장수예요. 우상장수. 一人は傘を売る商 하나는 売人。 포장마차 하는 아들이에요. もう一人は屋台の、商人。 엄마가 어떻게 기도해요? 商売の人です。そしたら、お母さんがどのようにいるのを 한 するん 놈은 でし 비가 ょうか？ 와야 되고 장사 잘 되고. 一人の息子のためには雨が降らなければなりませ 하나는 ん。 비가 안 와야 잘 되고. もう一人のためには雨が降ってはいけません。 우리가 저 앞에 강 뭐예요, 저? 아라카만 가가지고 예수 이름을 기도하면 강이 갈라지면 고기는 어떻게 되고 맨날 갈라지면 어떻게 되겠냐 이 말이에요. 向こうの荒川が、分かれますようにと、私たちが祈ったら、果たしてその魚たちはどうなるんでしょうか？ 기도는 그렇게 응답하는 게 아닙니다. 祈りの答えはそのように受けるものではありません。 어떤 기도에 하나님께서 응답하실 건가? どのような祈りに神様が答えられるんでしょうか？ 기도를 시작하자 그 말이에요. 祈りを正しく始めなければなりません。 하나님은 보세요. 응답은 하나님이 하시는 겁니다. 答えは神様がなさることです。 여러분이 하는 게 아니에요. 皆さんがするものではありません。 응답은 하나님에서 주시는 거라 이 말이에요. 答えは神様から与えるもので 그럼 す。 하나님이 말씀이야. ならば神様の御言葉です。 태초에 천지를 하나님께서 말씀을 창조하셨다 그랬어요. この世が、この世の元いが作られる前にですね、神様がこの世を作られました。 태초에 말씀이 계시는데 이 말씀은 하나님이라 그랬어요. 世の始まりのところに、この世を作られましたけれども、その御言葉が神様であると。 응답이 하나님께서 주시기 때문에 하나님은 말씀이요. 다시 말하면 말씀 속에 응답이 있다고 말이에요. 神様は御言葉であって、この御言葉に答えがあるわけです。 내가 노력하고 금식하고 40일 굶고 내가 안무리 하는 건 내게 있는 게 아니라 이 말이에요. 응답은 하나님 말씀 속에 있다 그 말이에요. 私たちが一生懸命祈って40日間頑張って祈って徹夜祈りするわけではありません。この答えは神様、御言葉である神様にあるわけです。 그러면 말씀을 붙들고 말씀을 순종하는 것이 기도 응답의 시작이라고 말이에요. なので、この御言葉を握って祈るのが始まりであります。 간단한 건데
簡単なことですけれど 우리는 も、 뭔가 잡탕이 많이 들어가 있어요. しかし私たちもいろんな複雑なものがたくさん入ってい 내가 ま 막 す。 열심히 해야 되는 줄 알아요. 私が一生懸命しなければならないと 내가 思 뭐 っていま 밥을 す。 굶으면 되는 줄 알아요. 私がご飯を食べずに祈ればいいと思います。 굶지 마세요. そうではありません。皆さん、植えないでください。 기도도 배가 불러야 기도할 수 있어. 祈りもお腹いっぱいになってできることです。 저는 나는 배고프면 아무것도 못 하겠더라고. そうじゃありませんか。私、お腹空いたら何もできません。 오늘 너무 점심 많이 먹어서 소화제 먹고 있었어. 今日もですね、オイルたくさん食べてしまって、薬を飲んで立っています。 요한복음 15장 7절에 오늘 본문이 뭐라고 했어요? ヨハネの福音書15章7節、今日の本文に何て書いてあるんでしょうか。 너희가 내 안에 거하고 あなた方が私にとどまり、 우리가 어디가 성령이 내 속에 거하시면 돼요. どのようにでしょうか。聖霊様が私たちの内側にとどまればいいのです。 예수가 그리스도 믿음을 성령이 내 속에 거하잖아요. 그러면 우리가 하나님 앞에 거한 거예요. イエスがキリストであると信じたら聖霊様が内住されます。ならば、イエス様にとどまることであります。 우리가 어떻게 하나님 안에 들어갑니까? 성령이 오시면 되는 거예요. 私たち神様の中に入ることはできません。聖霊様が私たちの内側にいらっしゃればいいのです。 그래서 여러분은 일단 기도 응답 받을 자격이 충분하다 이 말. ですので皆さんは祈りの答えを受けられる資格が十分です。 성령이 계시니까 聖霊様がいらっしゃいますの 그다음에 で、 뭐요? 내 말이 너희 안에 거하면 이게 이제 중요하다고. その次は何でしょうか。私の言葉があなた方にとどまるなら、こちらが重要です。 내 말이 너희 안에 거하라 이 말이에요. 私の言葉があなた方にとどまる。 거하라는 말이 뭡니까? とどまりなさいというのは何でしょうか。 여러분의 마음 속에 마음의 왕자에 누가 있냐? 왕자의 말씀이 들어앉는 것을 거한다 그 말이. 皆さんの内側、この心に、王座、その、席に、椅子に、御言葉が入ること、とどまることが重要 내 です。 속에 하나님의 계획이 뭐냐, 하나님의 뜻이 뭐냐, 하나님의 소원이 뭐냐, 하나님께서 뭘 원하시는가가 그것이 내 마음의 왕자에 자리 잡는 것을 거한다 그 말이. 神様の御心、神様の願いが何なのか、それが私たちの内側にとどまることが重要です。 여러분 동기가 들어가 있잖아요. 皆さんの動機が入っているわけではありませんか。 내 주장에 들어가 있잖아요. 私の主張が入っています。 하나님 뜻을 무시해버리고 神様の御心は無視しています。 거하라 이 말이. とどまることが重要です。 하나님 말씀이 자리에 왕자 마음속에 자리를 잡아라 그 말이. 神様の御言葉が私たちのこの、心の中に入っていることが重要です。 말씀이 자리 잡아라 이 말. 御言葉がとどまることが重要です。 그래서 예배를 보는 거요. ですので礼拝を捧げている 그래서 わけ 하나님 です。 주일날 메시지를 주시는 겁니다. なので神様がこの指示に御言葉を与えられます。 하나님이 말씀이시라. 神様が御言葉であります。 말씀이 내 마음의 왕자에 딱 자리를 잡아라 이 말. 御言葉が私たちの心のこの王座にしっかりとどまっていなければなりません。 거하라는 말은 뭡니까? 듣는 게 아니요. とどまりなさいとは何でしょう。聞くことではありません。 듣고 교회 나가면 잊어먹는 게 아니요. 聞いて、外に出て忘れることではありま 내 せん。 마음의 중심에 딱 잡고 있으니까 이거는 무슨 일이 일지라도 잊어먹지 않는다 그 말. 聞いて私たちの内側にしっかりとどまっているから、どんなことがあっても忘れられません。 아니 여러분 자식 잊어먹었는데 일주일 1년 가도 여러분 자식 잊어먹은 자식 잊어먹습니까? 안 잊어먹어요 평생 가도. 皆さん、迷子になった皆さんの息子、子供が、迷子になってしまったのに一週間、もうずっと一生涯忘れられますか？ 제가 비슷한 아이만 있어도 내 아이인 줄 찾아가고 계속 아이를 찾는 거 죽을 때까지 찾는 거예요. 似ている子供が通りすがったら、走っていきます。ずっと死ぬまで、その子供を探し求めます。 그게 거한다 그 말이에요. このようなことがとどまるということです。 하나님 말씀이. 神様の御言葉が。 그러면 무엇이든지 원하나 이 말이에요. ならば、何でも欲しいものを求めなさい。 들어주겠다 이 말이에요. それを与えられると。 왜요? なぜでしょうか？ 하나님의 말씀이니까. 神様の御言葉だから。 하나님의 계획이니까. 神様の御心、計画だから。 하나님의 일이니까. 神様の働きであるためです。 들어주실 수밖에 없잖아요. だから叶えられるしかありません。 아멘. アメン。 여러분이 회사에 직원이 들어왔는데 이 직원이 말이요. 회사를 위해서 이거 하면 회사 성공합니다. 사장님이 안 들어줄 이유가 어디 있어요? 会社に、職員が入ってきて、これをすれば会社に得ですと言ったらです、社長がそれを聞かないわけがありません。 이게 딴 마음을 묻고 하면 금방 알지. しかしこの職員が、良くない心を持っているならばすぐバレてしまいま 예를 す。 한번 들어봅시다. 例えばです。 기생 라합입니다. 友情ラハブです。 별 볼 없는 여자예요. はしたな娘なんです。 그런데요, 최고 축복받은 여자 중에 한 사람입니다. しかし最高に祝福を受けた者の一人です。 너무 별 볼 일 없잖아요. もう本当にみすぼらしい女性です。 그런데 하나님은 별 볼 일 없어도 괜찮아요. しかしみすぼらしいものでも神様は構いません。
이 여자가 하나님 말씀을 잡은 거요. 彼女が神様の御言葉を握りました。 하나님은 복음을 먼저 본다고. 神様は福音を先にご覧になります。 윤리 도덕을 보는 게 아니에요. 倫理道徳ではありませ 우리는 ん。 윤리 도덕을 아니 저런 인간이 무슨 뭐 하나님 일을 할 수 있냐 이렇게 생각하거든요. 私たちは倫理道徳を先に見ます。ああいうものが本当に神様の働きができるのかと。 윤리 도덕이 먼저가 아니야. 복음이 먼저라고 말이야. 倫理道徳が先ではありません。福音が先です。 이 저거 복음을 잡았어. 彼女が福音を握りました。 당신이 성경하는 상천 하지 최고의 하나님이라 이 말이야. あなた方が信じる神様を、天と地の全ての中の最高の神様 나는 ですと。 당신의 하나님은 말씀에 성취된 걸 내가 들어서 알고 있다 이 말이야. 私はあなた方の神様が、その御言葉が成就されることをおわせて聞いて分かっています。 그러니까 하나님 메시지를 정탐꾼이 전도자가 기생라합에게 그러면 하나님 복음 운동에 동참해라. それで偵察兵が言いました。ならば神様の働きにあなたも同参しなさい。 여리고로 무너뜨릴 것이다. エリコ像を崩すんだ。 우리를 숨기라 이 말이야. 私たちを隠して。 그게 하나님의 말씀이요. それが神様の御言葉です。 이 여자가 어떻게 했어요? その時彼女は何を 그 したんでしょうか。 말씀이 거한 거요. その時に彼女の心に御言葉がとどまりました。 어떻게 거예요? どのようにでしょうか。 생명을 바꾸면서 말씀하고 생명을 바꿨다고 말이에요. 命、この御言葉を自分の命に変えてしまったんです。 아니 스파이를 숨겨주면 죽잖아요. スパイを隠したら殺されます。 그 보통 사람 못해요. なので一般の人はできません。 그래서 교인들이 잘 못한다고 말이에요. で、その神道がなかなかできないという 이 ことです。 여자는 말씀이 자기 마음의 자리에 딱 잡아버렸어요. 彼女のこの心にしっかり御言葉がとどまりました。 하나님을 알은 거요. 神様を分かりました。 소문만 듣고도 알은 거요. 噂を聞くだけで分かってしまいました。 결단한 거요. それで決断しました。 좋다. いい。 숨겨줬어요. それでかくまいました。 생명 그런 거요. 自分の命をかけてしまったんで 그게 す。 마음에 거한 사람들이 할 수 있는 거예요. こういうことが、御言葉が心にとどまった人ができることです。 그래서 뭐라 했죠? 구했잖아요. それで救ったんです。 기생라합이 기도 응답 달라는 거예요. 友情ラハブがその時には、祈りの答えを私にくださいと。 뭐냐? 何でしょ 당신 점령할 건 틀림없는데 이러고서 무너질 건데 우리 부모 형제 식구들 딸린 식구들 다 살려내라 이거. う。必ずエリコ像は崩される。だから、私の家族みんなを救ってください。 그냥 살려내라가 아니요. ただ求めているわけではあり 내가 ません。 당신 말씀 하나님 말씀 듣겠다 이 말이에요. 私が神様の御言葉を聞くから、 순종하겠다 이 말이에요. 従順します。 그러면 당신 내가 증거 내놔라 이 말이에요. だから、証拠を私にください。 그래서 기도 응답을 내놓은 거예요. それで祈りの答えを求めたわけです。 어떻게 됐어요? どうなったんでしょうか。 하나님은요 다 죽었는데 기생라합 식구들만 다 살려놨어요. みんなが殺されました。しかし、友情ラハブの家族だけ残されました。 근데 기생라합 인생이 또 어떻게 됐어요? その時、次に友情ラハブの人生はどうなったんでしょう 새 か。 출발을 했어요. 新しい始まりを始められまし 인생이 た。 확 새 출발을 해버렸어요. 人生が再出発できました。 여러분이요, 우리가 하나님의 응답을 받는 건 그렇게 어려운 건 아닌데, 여러분이요, 말씀이 하나님 말씀이다. 이 말씀은 성취된다. 이 말씀은 최고다. 이 말씀 외에 다른 게 없다. 이렇게만 여러분이 체질만 바꾸어 따라 나가면은요, 지금도 하나님의 응답은 올 수밖에 없는 거예요. 神様のこの祈りの答えは難しいことではありません。神様の御言葉が最高である。神様の御言葉が全部であると、必ず成就されると信じれば、とどまるならば、できることです。 또 여자 이야기 한번 해봅시다. もう一人の女性の例を 여자가 あげま 좋으니까 しょう。 남자보다는. 男性より私は女性が好きですので、 루시요. ルツです。 여러분, 루시는 이방 여자예요. ルツは違法人の女性です。 가만히 있으면 재앙 조주를 받을 수밖에 없는 여자라. そのところに留まっているならば、完全に呪われて、本当にそのような人なんです。話題の人です。 하나님을 알아온 거예요. しかし神様が分かりました。 자기 집이 자기 동네 모압 땅이에요. 저 베들레헴에서 하나님의 믿는 사람이 와가지고 결혼했는데 아들하고 거기서 메시지를 받은 거예요. ベツレヘムから来た、この、そのモアブの、ところに来たイスラエル人の息子と結婚したんです。 그리스를 알았다 이 말이에요. それでキリストを分かるようになりました。 남편 죽었어요. しかし旦那が死んでしまいました。 시어머니가 자기 고향은 베들레헴으로 돌아가요. 義理の嫁が自分のベツレヘムに戻る時です。 뭐라고 고백합니까? その時、彼女何と告白するで 어머니 しょう。 가시는 곳에 나도 갑니다. お母さんが行くところに私も行きます。 어머니 섬기는 하나님이 내 하나님이십니다. お母さんが信じる神様が私の神様です。 어머니 돌아가신 그 장소에 나도 죽습니다. お母さんが亡くなるそのところに私も一緒に死にま 뭘 す。 잡았다는 말이에요? 何を掴んだということでしょうか。 언약의 땅을 잡았다 그 말이에요. 契約の地位をしっかり握りまし 그리스도 た。 오실 땅을 잡았다 그 キ 말이에요. リストが来られる地位を握りました。 아십니까? お分かりですね。 예수 그리스도 계획을 알았다 그 말이에요. イエス・キリストの計画が分かったということで 아니 す。 시어머니 따라가면 얼마나 고생입니까? 義理の嫁さんに、そのお母さんについてたらどれほど苦 아니 労する 여러분이 でしょう。 말씀 따라가면 얼마나 고생해요?
그렇게 皆さん 생각할 수 있잖아요. 皆さん、御言葉についていたら苦労しますか？そう 아니 考える 교회 かも 뭐 しれません 시키는 대로 。 하면 막 내가 뭐 힘들겠다, 등골 빠지겠다, 그렇게 생각할 수 있잖아요. 教会の働きをすれば、そのことについていけば、私は本当に苦労する。そのように考えるかもしれま 그래서 안 せん。 해요. だから、していないわけです。 이 루트는 잡았어요. しかし、ルツは握りました。 말씀이 마음에 딱 자리를 잡았어요. 御言葉がとどまっています。 하나님을 안 거요. 神様のことが分かりました。 하나님을 알아야 돼요. 神様を分からなければなりま 우리는 せん。 하나님을 너무나 우습게 알아. 私たちは神様のことをよく、本当に軽んじています。 아니 자기 고생할 줄 뻔히 알잖아요. 自分が苦労することを分かっているんですね。 시어머니 돈도 없어. お母さんにはお金もありません。 죽을 때까지 봉양해야 돼. だから死ぬまで彼女が面倒を見なければなりま 근데 せん。 간 거요. その状態でついていきました。 언약의 땅에 간 거라. 契約の地に行ったわけです。 가나안 땅에 간 거라 그 カナン地に 말이에요. 行きました。 고생합니까? 苦労したんでしょうか？ 이게 여러분 이게 순종이라. こちらが従順です。 이 가보 아닙니까? 彼女は、カモメです。 나는 여기 가부들도 이런 남자 보아서 만났어요. こういう男性ですね。ボアスに彼女はあったんです。 내가 막 머리 쓰면요 만나는 게 꼭 이상한 걸 만나. 私が頭を使ったら出会う人も変な人です。 돈도 없고 인색한 거 말이야. お金もなく、ケチな人。 의심하고 의심한 이 남자들 말이야. 疑い深い男性です。 보아서 만났어요. ボアスにあったんです。 이거 하나님 보세요. 응답을 이렇게 주는 거예요. このように神様は答えを与えられま 또 す。 권력자네. この人また力のあるものです。 부자네. お金持ちです。 이런 남자 만나세요. このような男性に出会ってください。 결혼을 뭐 한 번 하고 두 번 하고 세 번이 문제하니 그게 문제가 뭐 할 수 없으면 하는 거지 뭐. 結婚を1回、2回、3回しなさいということでしょうか。仕方なくしなければならないときはしなければなりません。 이건 통과. パスです。 괜히 또 집에 가서 또 이렇게 전쟁 나면 안 돼. 통과. 家に戻られて戦争になってはいけませんので、パスです。 그런데 보세요. 여러분, 이게요. 간단한데요. 여러분, 이게 말씀을 탁 잡고 이 말씀이 최고구나. 이 말씀이 이루어지고 이게 돼야 그 사람이 순종하고 갈 수 있을 거예요. 本当にこれ簡単なように見えてもですね、この御言葉が最高であって必ず上手されると、このようにとどまってこそ、生きることができます。 결혼했는데 오벳이요. 結婚しました。お別です。 이세요. エッサイです。 이세가 누구예요? 다윗이에요. 다윗이 나와요. エッサイは誰でしょうか？その、彼からダビデが生まれます。 거기에서 예수 그리스도가 나오는 거예요. そこからイエス・キリストが生まれま 이게 す。 기가 차는 거예요. ですので本当に、ものすごい不思議なことです。 하나님의 방법은 우리가 상상할 수가 없어요. 驚るべき神様の方法は私たちは想像すらできません。 가문을 하나님께서 완전히 뒤집어 버려요. その賭けを完全にひっくり返されまし 여러분의 た。 가문, 여러분의 인생을 완전히 뒤집어 버려요. 皆さんの家も皆さんの人生を完全にひっくり返され 벨불이 ます。 없는 족보들을 완전히 바꿔버려요. 本当に何もない家も賭けを完全にひっくり返されます。 완전히 개혁시켜버려요. 完全な改革です。 말씀이라. 御言葉です。 내 말이 네 안에 그하고 그럼 따라가라 그 말이에요. 私の言葉があなたにとどまるならば、ついていかなければなりません。 요한일서 3장 22, 24절에도 마찬가지 말씀이 아니에요. 第一ヨハネ3章、にも書いてありますね。 무엇이든지 구하는 바를 네가 받는다 그 말이에요. 何でも求めるならばあなたに与えると。 앞에 그의 계명을 지키라 그 말이에요. もっと重要なことは、その方の命令に従って。 이는 우리가 그의 계명을 우리가 これは、私たちがです。 여러분 기도 응답은 상호관계라 이 말이에요. 祈りは、この交互関係なんです。 하나님은 말씀하시고 우리는요 그 말씀을 듣고 지키는 거예요. 神様は仰せられて私たちはこの命令に従うことです。 여러분이 계약하잖아요 계약. 皆さんも契約などをしますね。 상호가 계약을 맞아야 될 거 아니에요. 二人が契約して、それを合わなければなりません。 서로가 계약을 지켜야 성립이 된다고. その契約を守ってこそ成就されます。 계약이 미션이라. 契約はミッションです。 여러분이 말씀을 딱 듣고 하나님과 순종할 때 내가 계약이 맺어지는 거예요. この御言葉を、聞いて、神様とこの契約を結ぶわけです。 그 앞에서 기뻐하시는 것을 행함이라 그랬어요. その前で神様が喜ばれることを行っているからです。 미션 하나님의 뜻을 찾는 거요. 神様の御心を探します。 내가 왜 이 교회 장로 됐냐? なぜ私がこの教会の総論になってい 왜 るのか。 권사되고 집사 됐냐 이 말이에요. なぜ監視と師になっているのか。 하나님의 뜻이 뭔가를 찾아야 될 거 아니에요. 神様の御心が何かを探さなければな 내 りませ 뜻을 ん。 찾지 말고 私が欲しいことを 내 求めるん 걸 じゃなく 찾지 て、 말고 私のものを求めるんじゃなく 내 て、 동기 가지고 있지 말고 私の動機を持ってるんじゃなくて、 교회에서 하나님의 뜻이 뭔가를 찾아야 될 거 아니에요. 教会の
の中で神様御心は何かを探さなきゃなりま 교회가 せん。 주님인데 몸인데 教会は主の体です。 예수님이 교회가 주님의 몸이라 그랬잖아요. この教会は主の体だとおっしゃっています。 몸을 어렵게 만들고 병들게 만들어서 우리가 무슨 축복을 받겠냐 이 말이에요. そのイエス様の体が病気になって、どんな祝福を私たちも求めているんでしょうか。 중직자님들 축복받아야 돼요. 住職者の方々は祝福を受けなければなりません。 여러분이 미션을 잡아야 된다. 어려운 가운데 미션 잡아야 된다 이 말이에요. 皆さんが苦しみの中でミッションを握らなければなりません。 초대교회가 미션 잡았잖아요. 初代教会はミッションを握りました。 예루살렘 떠나지 말라 이 말이에요. エルサレムを離れろな。 다른 사람은 다 떠나갔어요. みんなは離れていきました。 거기 오면 안 돼. そこに来てはいけないからです。 자기 동기인 사람 오면 안 돼. 動機がある者は来ることができません。 오면 죽어요. 来たら死にます。 거기 가면 안 돼. そこに行ってはいけません。 그런데 갔어요. しかし行きました。 그게 계명을 지키는 거예요. こういうことが命令を守ることです。 그걸 뭐 해서 그렇게 기도하는 겁니다. それで何をしてたんでしょうか。祈りをしました。 하나님 역사할 수밖에 없어요. だから神様が働かれるしかありません。 요한일서 5장 14절. 第一ヨハネ5章14節。 그를 향하여 우리 가진 바 담대한 것이 이것이니. 何事でも神の御心に、これこそ神に対する私の 그러니까 発信 말씀이 です。 있으니까 담대하다 그 말이에요. だから御言葉があるために大胆にできます。 말씀이 있으니까 약하지만 우리가 큰 소리 칠 수 있다. 이거. 御言葉があるから弱い私たちでも大きな声で言えます。 여러분 말씀은 지금 흘러가고 있어요. 皆さん、御言葉は流れていきます。 자, 지금 말씀의 흐름 속에 있잖아요. 御言葉の流れの中にいるわけですね。 집중이 뭡니까? 集中は何でしょうか。 말씀의 흐름이 있어요. 御言葉の流れがあります。 아브라함 시대, 이삭, 야고보 시대에 말씀이 흘러가고 있고 アブラム、イサク、ヤコブ、ヨセブの時代に御言葉が流れていきました。 초대교회에 말씀이 흘러가고 있고 初代教会の御言葉が流れていきまし 그 た。 흐름 속에 그 말씀을 누가 붙들고 기도하느냐가 응답을 받는다 그 その 말이에요. 流れの中で誰がその御言葉を握って祈るかが重要です。 지금 일본 땅에 여러분 말씀을 듣고 있는데 일본 땅에 하나님께서 하시는 계획이 있는 거 아닙니까? 日本において皆さん御言葉を聞いていますけれども、この日本において神様がなさろうとする計画がありま 하나님의 す。 뜻이 있을 거 その 아니에요. 御心があります。 지역과 이 교회에 地域とこの教会に対する、 그 하나님의 말씀이 흘러가고 있으니까 その神様の御言葉が流れていって 그 います。 말씀을 누가 붙들고 그 말씀을 타고 어떻게 그 말씀을 차고 기도하느냐 그 사람이 응답을 받는다 그 말이에요. その御言葉を誰が握ってその御言葉に乗って誰が祈るか、それが重要です。 말씀의 흐름을 타라 그 말이에요. 御言葉の流れに乗ってください。 기도의 흐름을 타라 그 말이에요. 祈りの流れに乗ってください。 하나님은 말씀이니까 神様は御言葉です。 말씀은 없어지지 아니하니까 御言葉はなくなるものではありませんので、 1.1이라도 없어지지 않고 이루어지니까 一点一角もなくならないで、必ず成就されます。 그 이런 메시지를 들으면서 이 말씀이 지금 이 시대 일본 땅의 이 지역에 하나님께서 나에게 원하신 거 뭔가 미션이 뭔가 그 말씀을 딱 하고 막 가슴에 품고 이 말씀 속에 흐름 속에 있고 그 말씀을 따라갈 때 하나님은 성취시킨다 그 말이에요. ですので、この御言葉に、握って、この御言葉の流れにおいて、握って、答えを受けるわけです。 그러니까 우리는 담대할 수 있어요. ですので、私たちは大胆に祈ること 골리 ができ 앞에 ます。 다윗이 섰습니다. ゴリアテの前にダビデが立ちました。 담대해요. 大胆でした。 왜? 말씀의 흐름 속에 있었기 때문에 그래요. なぜなら、御言葉の流れにいたわけです。 골리앗을 이겨야 왕 될 거 아니에요. ゴリアテに打ち勝って王になります。 선지자가 와서 니 왕 된다 그랬잖아요. 預言者が来て、あなたは王になると言いました。 그때는 다윗은 왕이 아니요 목동이요. その時のダビデは王ではありません。羊飼いでした。 그런데 골리 앞에 선 거요. しかし、ゴリアテの前に立ちました。 그럼 다윗이 죽으면 왕이 안 되잖아요. ダビデが死んでしまったら王になれません。 다윗은 안 한 겁니다. だから、ダビデは知っていまし 나는 た。 안 죽겠구나. 私は死なないんだ。 말씀이 성취되겠구나. 御言葉が成就される 저 から。 골리앗이 죽겠구나. ゴリアテが死んでしまうんだ。 하나님께서 오늘 너를 내 손에 붙였다 이 말이에요. 神様が今日あなたを私の手につけてくださる。 너는 칼과 창과 단차로 내게 나오자. 나는 만군의 여호와의 이름으로 네게 간다 그 말이에요. あなたは槍と剣を持って私に出てくるが、私は万軍の主である神様を持って神様と共にあなたに立ち向かう。 담대한 거요. 堂々としています。 왜? 말씀 성취가 되니까. なぜでしょうか。御言葉は成就されますので。 미리 알고 있으니까. すでに分かっています。 담대한 거요. 大胆でした。 전에도 제가 이야기했지만 암 말기요. 以前にも話しましたけれども、癌の末期で 그 す。 사람 위암 말기라. その人は胃がんの末期でした。 병원에 가니까 뭐 준비하고 이제 얼마 못 사니까 준비하라 그랬어요. 病院に行ったらですね、もう生きるの、少ないから準備してと言われましたと。 이렇게 될 때 대부분 사람들이 내가 어떻게 살지, 어떻게 해야지, 뭘 해야지 대부분 이제 이렇게 생각해 버려요. このように宣告されてしまったら、私はもう何をすればいいのか、どうすればいいのかと悩みます。 어떻게 하면 다 포기해 버리고 말이에요. ある人は全部諦めてしまいま 이 す。 사람은 이런 생각이 들더래요. しかし、その人はこういう考えがよぎったと。 내가 교회를 그렇게 다니는데도 전도를 한 번도 못 해요. 私今まで教会にたくさん通っていて、一つも伝道をしていない。 뭐 죽는 거는 뭐
뭐 죽을 수밖에 없고, 死ぬことは仕方ないことであ 아, る。 내가 죽는데 전도를 하고 한번 죽어보자. どうせ死ぬことだから、伝道一回して死のう。 그 생각도 하나님의 은혜지. そういう考えも神様の恵みです。 대부분 사람들이 딱 문제 오면요, 다 자기적으로 다 갑니다. 어떻게 살지 못하지. 요렇게까지 이 사람은 거기 안에 반대로 생각해버려요. 普通の人々は自分が、もう、自分の考えで、頼ってしまいますけど、その人は逆に考えてい 그리고 ま 자 した。 친구, 회사 동료, 친척들 가서요, 전도를 한 거예요. それで自分の友達や会社の同僚、親戚のところに行って伝道しまし 뭐 た。 그렇게 복음을 알겠어요? 福音のことをたくさんはしていないと思います。 안 말기다. 私は癌の末期のものである。私はもう死 예수 ぬ。 믿고 살아라 그 말. だからあなたはイエス様を信じて生きなければ 그 ならな 말이 い。 얼마나 간절하겠어요. その彼のこういう証がどれほど切実なものだったんでしょ 죽음을 う。 가지고 있는 사람 말은 간절한 거예요. もうすぐ死ぬ人の話はものすごく力があるもので 우리가 す。 전도를 한 거예요. そういうふうに伝道したわけですね。 3년 지나도 안 죽었어. 3年過ぎても死んでいません。 5년 지나도 안 죽었어요. 5年過ぎても生きています。 뭔 말인가 아십니까? どういうことかわかりますね。 하나님이 살리면 살려요. 神様が生かしてくださるのは生きています。 우리 대구의 박지원 목사님은 그 맨날 죽는다 그랬는데 지금 오히려 청년돼 버렸어. テグのバクチオン牧師先生はですね、もうすぐ死ぬと、いうふうに言われていますけれども、しかし、むしろ青年のようになっています。 아니 기적이라. 本当に奇跡です。 그분이 뭐라고 そ 말씀했어요? の方が何とおっしゃったんでしょうか。 아니 전도할 이유 없으면 하나님 불러가셔야 되겠죠. 伝道する理由がなければ神様が召されるで 그 しょう。 아들도 마찬가지예요. その方の息子さんも同じ 아들도 です。 죽을 고비 있어요. 息子さんも、もう、すごい、既得でした。 가가지고 이렇게 말씀했대요. 言って、こういうことをおっしゃったと。 네가 전도할 이유가 없으면 뭐 하나님 데려가셔야 안 되겠나? あなたが、伝道する理由が、伝道に役立たなければ神様は召されるんじゃないか。 요 지난주 우리 뭐 중직자 우리 세미나 할 때 온 강사 김대원 목사 그 사모도 맨날 죽는다 그랬다. 先週、住職者のセミナーにいらっしゃった、金牧師先生の、奥さんもですね、本当に病気だったんですね。 우리 만나면 그래. 네 기분 좋겠다. 농담으로. いつ死ぬかわからないその奥さんですのでですね、会うたびに私たちは言いました。あんた嬉しいね、いいね、と、羨ましいなと。 또 진담으로 들으면 또 시험 들어요. これ本当に皆さんが、 그런데 사모가 안 죽어. しかし、奥さんは神様は召されません。 사모 죽으면 안 돼. 奥さんが亡くなってはいけません。 죽을 했는데요. 지금은 쌩쌩해. 死ぬかもしれないというふうにずっと言われましたけれども、今は生き生きしています。 늘 죽는다 그랬구나. もういつ死ぬかわからないというふうに言われていま 얼마나 す。 왔는지 몰라요. 何回も危機にあったんです。 여러분, 복음은 흘러가고 있고 지금도 말씀은 흘러가고 있어요. 皆さん、福音は、御言葉は今も流れていっています。 그래서 이런 말씀 들어요. ですので皆さんは御言葉を聞いています。 그 흐름 속에 내가 잡아야 할 하나님의 미션이 뭔가를 딱 잡고 기도하고 흐름을 타라고 말이에요. その御言葉の流れの中で私たちが掴まなきゃならないことを、このミッションを掴まなければなりません。 그리고 그 말씀을 실천해요. またその御言葉を実践します。 그걸 기도 제목 잡고 その祈りの題目を握って、 그래야 응답을 받는 겁니다. そうして祈りの答えを受けることができます。 하나님의 뜻이 분명하다면은 神の御心が確かであるならば 하나님의 、 계획이 분명하다면은 神様のご計画が確かであるなら 그 ば、 기도 잡고 이제 속으로 들어가는 거예요. その祈りの題目を握って中に入ります。 이 응답들을 체험해야 돼요. このような答えを体験しなければなりません。 말씀은 듣는데요. 기도 제목이 바른 게 없어요. 御言葉を聞きますけれども、祈りの題目が正しくありません。 그리고 오래 가지는 못해. ですので長続きしません。 적당하고 한번 떼어 끝나면 이게 축복인데 適当にして終わってしまいます。こちらが祝福なんで 왜 す。 그러냐? なぜでしょうか。 마음의 왕제의 말씀이 안 온 거예요. 自分の心の中に御言葉が留まっていないからです。 지생나무처럼 생명 걸고 이걸 잡아야 돼. ユーゾーラハブのように自分の命をかけてしっかり掴まなくなりま 말씀이 せん。 하나님이라 御言葉が神様です。 성취되는 거예요. 成就されるもので 여러분 す。 이게 축복이라 皆さんこちらが祝福 다른 です。 걸 잡을 필요가 없다 이 他 말. のものを掴む必要はありません。 이 말씀의 성취를 계속 봐야 된다고. この御言葉の成就を毎回見なければなりません。 그리고 응답 올 거 아니에요. そうして答えが来ます。 한 번만 맛보면 되는데 一回だけでも体験すればい 이 いんです。 메시지를 듣게 만들었지요. 자기 속에 왕자를 못 모시는 거예요. この御言葉を聞くだけであって、私たちのこの心に留まることができま 아 せん。 말씀이 좋구나. 御言葉がいい。 은혜되구나. 恵まれた。 아 말씀이 참 御 괜찮다. 言葉結構いい。 말씀 들으러 가야 되겠구나. 御言葉聞きに行かな 전부 きゃ。 이런 식이라 こういう感じなんです。 기도를 못 하는 거예요. しかし祈りが成り立っていま 아니 せん。 그러면 기도 응답하는 게 훨씬 낫지. そういう、たくさん聞くよりも祈りの答えを受ける方がよっぽどいいで 다른 す。 교인들이 훨씬 낫지. 他の、よその教会の信徒の方がいいんです。 우리는요 엄청난 걸 가지고 있으면서 지금요 응답을 못 보는 거예요.
私たちはものすごいものを持っていながら、答えを受けていません。 주님이 베드로를 보고 네가 나를 믿느냐 요한복음 21장에 베드로가 예수님 부인하고 도망갔는데 예수님 찾아가셨잖아요. 네가 나를 믿느냐 그렇게 물어봐야 되는데 그게 안 물어봤어요. イエス様が、ペトロが逃げて、いた時に、ペトロのところに行ってですね、ヨハネ21章に、あなたが私を信じるのかっていう、聞かなければなりませんけど、そのようには質問されませんで 저 し 같으면 た。 그렇게 묻겠어요. 私ならそのように質問してたと思いま 왜 す。 베드로야 네가 왜 도망갔지? ペトロ、あなたなぜ逃げたのか。 수지자가 一番弟子なのに。 니는 가면 안 되잖아. あなたは逃げてはいけない。 니는 나를 믿어야지. あなたこそ私を信じなければ。 네가 나를 믿느냐? あなたが私を本当に信じるのか。 나는 그렇게 물어보고 싶어. 私ならそう質問したんで 그 す。 예수님은 그렇게 안 했잖아요. しかしイエス様はそのようにはしていません。 네가 나를 사랑하느냐 그래. あなたが私を愛するのか。 하나님은 우리에게 믿음을 요구하는 게 아니에요. 神様は私たちに信仰を求められませ 우리는 ん。 다 예수 그리스도가 하나님 아들인 걸 다 믿어요. 私たちみんなイエスキリストが神様の御子であることを信じています。 예수 안 믿고 어떻게 이부 예배에 앉아 있어요? イエス様を信じていないのに二部礼拝に座っていることはできま 예수 せん。 믿기 때문에 여기 앉아 있는 イエ 거예요. ス様を信じているから座っています。 그 믿음은 차원이 낮은 거예요. このような信仰は次元が低いです。 믿는 믿음이 아니에요. 信じる信仰ではあ 그 りません 믿음에 。 사랑하는 믿음이 있어야 돼요. その信仰の上に愛する信仰が必要です。 네가 나를 사랑하느냐 그랬잖아. あなたが私を愛しているのか。 믿는 사람들은 많아요. 信じる者は多いです。 교회를 사랑해야 돼요. 教会を愛しなければなり 주의 ません。 종을 사랑해야 돼요. 主のしもべを愛さなければな 예수님의 りません。 말씀을 사랑해야 돼요. イエス様の御言葉を愛さなければなりません。 사랑할 때 주는 거요. 愛することができるってこそ与えられます。 남의 자식은 내가 사랑 안 하잖아요. 人の息子、子供は私が愛せません。 그거 안 준다고. だから与えられません。 내 자식이 생기고 이상해도 내 자식이니까 사랑하니까 다 주는 거요. 変な顔であっても私の子供であるから与えられます。 네가 나를 사랑하느냐? あなたが私を愛しているのか？ 말씀 사랑하느냐 이 말. 御言葉を愛しているのかということです。 생명 걸어라요. ならば命をかけなさい。 그래서 응답 오는 겁니다. だから答えを与えられます。 렘넌트 7명들의 기도 제목과 응답을 한번 보세요. レムナント7人の祈りの題目と答えを見てください。 요셉입니다. ヨセフです。 애굽 보고마. エジプトの福 하나님 音が 말씀 언약 잡은 거요. 神様の御言葉の契約を握りました。 어떤 문제가 얻어요? 언약이 최고라. どんな問題があっても、この、御言葉が最高です。 유명서도 濡れ衣を着せられても、 감옥에 가도 牢屋に入れられても、 원망 불평 오만 방구 끼는 게 아니요. 不満、不栄、恨み、そういうことではありませんでした。 언약이 최고라. 契約が最高です。 언약보다 큰 게 없어. 契約より大きなことはありません。 언약보다 큰 약속이 없어. 契約より大きな約束はありません。 그것만 잡는 거요. これだけ握るわけです。 마음에 구했던 말씀이. この御言葉が心に留まりまし 그럼 た。 기다리면 돼요. それで待ってればいいのです。 기다리면 되는 거예요. 待ってればいいのです。 모세 80입니다. モーセは80歳です。 80인데 뭘 할 수 있겠어요? 80歳のモーセが何ができたんでしょう。 하나님의 출애굽의 언약이 말씀의 흐름 속에 하나님의 나를 쓰시구나. 이 출애굽의 이스라엘 백성들 건져내는데 하나님의 나를 쓰시구나. 말씀이 흘러가고 있는데 하필이면 노인 나 같은 게 하나님께서 나에게 말씀을 주셨구나. 그 말씀의 흐름을 잡았다 그 말이에요. 御言葉が流れています。この時代において、よりによって80歳の私を用いられる、その七人の約束を握りました。 1번 보고만 하나님께서 나를 쓰시구나. 日本福音家、神様が私を用いら 지역 れ 보고만 る。 하나님 나를 쓰시구나. 地福音家に私を神様を用い 내 られ 배경 る。 보지 말고 私の背景は見ない。 모세가 그걸 잡았다 그. モーセはこれを握りました。 그걸 들어간 거요. それで入っていきます。 80 노인이 80歳の老人が、 그리고 응답 옵니다. それで答えを受けました。 이사야 그루터기. イザヤ、切り株です。 엘리야는 뭐 역사 일어난 거 포함 잡을 필요 없어요. エリアのこのいろんな奇跡、働きをかっこつける必要はありません。 하나님에게 엘리야가 원하는 것은 말씀의 흐름 속에 기도 제목 뭐냐? 제자 찾아라 그 말이에요. 神様御言葉の流れにおいて、隠された弟子を探しなさい。 이 말고 숨겨진 제자 7,000명 있다 이 말이에요. あなた以外に隠された700人の弟子がいる。 엘리사 있다 이 말이에요. エリシャがいる。 그걸 말씀을 네가 미션으로 잡아라 그 말이에요. この御言葉をあなたがミッションとして握りなさい。 다니엘이 총리입니다. ダニエルは総理です。 아 할렐루야 내가 총리 됐다. ハレルヤ私は総理になったぞ。 할렐루야 내가 월급 많이 받다. ハレルヤ私は給料が上がった。 할렐루야 내가 신분 높아 진급했다. ハレルヤ私は昇給した。 응답 받았다. 答えを受けた。 주로 이런 식이요. 大体こういう形なんで 다 す。 응답이 우리는 그런 응답을 해요. 私はみんなこういう答えを求めます。 물 하나님이 주셨겠죠. もちろん神様が与えられまし 다른 た。 사람들은 뭐 진급하는 거 하나님 없는데도 얼마나 잘 되는데. しかし、他の人々は神様を信じていないのに、たくさんの、そういうことがあります。
다니엘이 총리인데 총리가 아니요.ダニエルは総理です。ただの総理ではありませ 그게 ん。 언약이 아니요. それが契約ではありません。 왜 나를 바벨론 지역에 와서 총리로 시켰냐? 하나님이 우리가 우상 섬기다가 망했지 않냐? 이 백성 망하지 말라고 하나님께서 나에게 전도하라고 총리시켰구나. 그 언약을 미션을 잡았다 그 말이에요. なぜ神様がバベロンに送られたのか。私たちの民は偶像されて、滅んでしまった。バベロンのこの国を生かしなさいということで、神様は私を総理にさせた。 바벨론 선교를 위해서요. バベロンの選挙のためで 내가 す。 총리가 아니구나. 私は総理ではない。 전도자구나. 伝道者だ。 선교사구나. 選挙師だ。 그래 하루에 3번씩 기도한 겁니다. だから1日3回祈りました。 살려달라가 아니요. 私を生かしてくださいではありま 주님의 せ 뜻이 ん。 이루어지기 위해서 主の御心が成し遂げられますように。 하루에 1日3回、 창문 열고 窓を開けて、 담대하니까 大胆でした。 죽으면 죽겠다 그 말이에요. 死ななきゃならないなら死にますと。 그 말씀이 그하는 거예요. 그게 こういうことが御言葉がとどまるということです。 바울 パウロです。 세상 걸 배설물이다. 世の中のものは知略ただ。 내가 가이사 앞에 서야 되겠다. 私はカエザルの前に立たなければ。 그게 기도 제목이에요. これが祈りの題目でした。 로마로 가야 되겠구나. ローマまで行かなければならない。 가는 겁니다. 제수라도 가는 거요. 囚人でも行かなくなりません。 우리는 가다가 막 정말 좀 삐끼지 마세요. 삐끼지 말라고. 私たちは進みながら何かあったらすねってしまいますけれども、すねないでください。 교인들이요 너무 통들이 적어. 信徒たちが器が小さいです。 참 이게 좀 대범하면 좋은데 本当に、太っ腹な 좀 こういう 여유 있으면 좋은데 余裕がある信徒ならいいです。 이해가 돼요. そういう、しかし全部理解はできます。 상처가 많아. 傷が多いですから、 상처가 경제의 상처, 経済の傷、 인간의 상처, 人間の傷、 자기 인생에 살아온 과거의 상처, 今まで生きてきた人生の過去の傷、 과거의 상처, 자녀들의 상처. 過去の傷や、子供の傷、い 상처가 많아요. ろんな傷があります。 그러니까 이 메시지를 빨리 받아들여. ですので、御言葉を早く受け入れます。 우선 자기가 위안이 되니까. とりあえず自分に慰めになりますので、 근데 일반 종교인 사람들은 별로 상처가 없다고. しかし一般の宗教人たちには傷があんまりありません。 의식주 문제 별 문제도 없어. 衣食住の問題はあんまりありません。 그래 다락방 있는 사람들은 상처가 너무 많아. しかしタラパンの人々は傷がたくさんあります。 그래가지고 몰려 들어온 거라고. それでみんなが集まって、います。 좋지요. 축복이죠 그것도. いて、こちらも祝福ですの 그럼 で、 상처를 예수 그리스도로 뛰어넘어야 될 거 아니에요. しかしこの傷をイエス・キリストにおいて克服しなければなりません。 그 상처가 남아있지 말고 상처가 발판이 되어가지고 그게 축복이 돼서 뛰어넘어야 될 거 아니에요. 傷を残さずに、その傷を土台にして、イエス・キリストにおいて、乗り越えなければなりません。 아, 내가 예수 그리스도를 몰랐구나. 私はイエス・キリストのことがわからなかった。 그래서 과거에 내가 이렇게 잡혔구나. それで過去は私はこういうふうに取られてしまった。 내 인생이 이랬구나. 私の人生はこうだったん 우리 だ。 가정이 이랬구나. 私の家庭はこうだったん 내 だ。 사업이 이랬구나. 私の事業もこんなようになってしまった。 발판 삼아야죠. 足場にしなければなりませ 그래서 ん。 각오 주신 거 아니에요. そのために神様が過去を与えられました。 뛰어넘어야 되는데 못 뛰어넘는 거라. そこから乗り越えなければなりませんけれども、乗り越えられません。 상처에 잡혀요. 全部傷に囚われてしまい 이 ます。 말하면 이 말 잡히고 말이에요. この話言われたらこの話に囚われ。 평상시에 모르게 딱 자기에게 상처에 딱 집어넣으면 그게 걸려버려. 日頃わかりません。しかしその傷に引っかかってしまって、心になってしまいます。 99번 잘해도 한 번 못해주면 안 되는 거예요. 99回私によくしててくれても、1回ダメだったらもうそこらに、そちらに引っかかってしまいま 저는 す。 그래 안 하기로 했어요. 私はそのようにしまいと決心しました。 저는 교인들 비율을 안 맞추겠다. 私は信徒の、に小祭りなどをしないと決めました。 나는 교인들이 복음에 혼자 설 수 있도록만 만들어주면 되겠다. 私は信徒が福に、独り立ちできるように、そのようにだけ手助けすればいいなと思います。 아무도 안 도와줘도 誰も助けてくれなくて 자기 も、 혼자 있어도 一人だけいても、 살아남을 수 있도록만. 一人で生き残れるように、 그래야 되는 거요. そのようにしてあげなければなりません。 요셉처럼 ヨセフのように、 혼자 살아남아야 돼. 一人で生き残らなければなりません。 여러분이 일본 땅에서 여러분이 혼자 살아남아야 돼요. 日本において皆さんが一人で、生き残らなければなりません。 뭔 도움, 나의 도움이 어디 있어요? 私の助けはどこから来るんでしょうか？ 나의 도움이 천지를 지으신 어디 여호와에서 오는 거요. 私の助けは天地を作られた主から来るのです。 내가 눈을 들어 산을 봐. 산이 우리 도움이 아니라 이 私は 말이에요. 目を上げ山を見よ。山が私たちの助けではありません。 세상이 우리 도움이 아니라 이 世 말. の中が私たちの助けではありません。 나의 도움이 어디서 옵니까? 私の助けはどこから来るのか？ 천지를 지으신 여호와에게 온다 이 말. 世の中を作られた主から来る。 말씀이고 인마누엘이고 언약이고 그리스도잖아요. 御言葉であって、契約であって、インマーネルです。 이렇게만 서두르고만 만들어주면 저는요 괜찮은 거예요. このように独り立ちできるようにすれば私はいいと思います。 이걸 안 해주고 막 인본주의에서 방벌 써봐요. 사람은요 그렇게 만들면 그럼 더 사람들 망하게 만들어. 딱 그리스도로 만들어. 반석 위에 교회가 세워져야 돼.
このようにすることなく、本当に人本主義、いろんな、頭を使っている人がいますけれども、そのようにしてはいけません。しっかりキリスト岩の上に立たせなければなりません。 그래서 결론적으로 초대교회 기도 축복을 누려야 됩니다. ですので結論的に初代教会の祈りの祝福を味わわなければなりません。 아, 우리도 초대교회 아니냐? 私たちも初代教会だ。 형식은 많은데 질은 달라요. 形は同じですけれども、質は違います。 내용은 달라요. 中身は違います。 그들은 그리스도로 완전 담난 사람이에요. 彼らはキリストで完全に答えを出した者たちです。 답이 나버렸어요. 答えを出してしまいました。 예수 외에는 필요 없다는 거예요. イエス以外はいらないという人たちです。 예수 외에는 어떤 문제가 와도 괜찮다는 거예요. イエス以外にどんな問題が来ても構わないという人です。 답이 나버렸다니까요. 答えを出してしまいました。 이런 사람은 어떻게 할 수가 없어요. こういう人々は誰も止められません。 내일 미래에 지금 어려움을 당하는데도 예수 그리스도가 답 나버렸다 이 말. 未来どんな問題が起こるかもしれません。しかし、イエス・キリストで答えを出してしまいま 나는 した。 과거 문제, 현재 문제, 미래 문제 끝났다고 말해요. 私は過去、現在、未来の問題全部終わった。 답난 사람이 모인 거예요. 答えを出した人々が集まりました。 뜯긴 사람이 모인 게 아니고 捨てた人々の集まりではありません。 헤매는 사람이 모인 게 아니고 さまよう人々の集まりではありません。 답난 120명이 모여버렸다. 答えを出した120人が集まりました。 이게 힘이 있는 거예요. なので力があるわけです。 교회는 답난 사람이 모여야 돼. 教会は答えを出した人々が集まらなければなりません。 주님은 그 사람만 남겨놓고 가신 거예요. 主はそういう人々だけ残して、召されました。 어중이 뜨중이가 아니요. めちゃくちゃな人々ではありません。 답난 사람만 잡아라 이 말이에요. 答えを出した人だけ残されました。 이 사람들이 답만 남기고 하나님의 나라에 대해서 자기 인생의 계획에 대해서 하나님의 미션을 딱 가지고 있다. 彼らが答えを出しただけではありません。神の御国についてミッションを持っている人々です。 미션 가져야 돼요. ミッションを持たなければなりません。 왜 앉아만 있지 말고 教会にただ通うだけではなく、 하나님께서 여러분에게 뭔가 미션을 다 주었어요. 神様が皆さんに何か一人ずつ全部ミッションを与えられてい 그걸 ます。 발견하고 찾으라 이 말이에요. それを発見して見つけなければなりません。 교사입니까? 教師でしょうか、 중직자입니까? 住職者でしょうか、 하나님 미션을 줬다고. 神様がミッションを与えられました。 베드로야 나는 너에게 이런 미션 줬다. ペトロよ、私はあなたにこういうミッションを与えた。 요한아 너는 살아서 요한계시록 기록해라. ヨハネよ、あなたは生き残ってヨハネの目視録を書きなさい。 미션을 줬잖아요. すべての人にミッションを与えられました。 미션을 가지고 있어야 돼. ミッションを持っていなければなりません。 그 기도 제목이라. こちらが祈りの題目です。 이걸 행하기 위해서 성령 충만 받는 거예요. こちらを成し遂げるために、聖霊の満たしを受けなければなりません。 이 약속을 가진 교회가 초대교회입니다. この約束を持った人々が初代教会です。 자, 기도응답을 받아야 돼요. 皆さんは祈りの答えを受けなければなりません。 일본 땅에 하나님의 말씀이 흘러가고 있잖아요. 日本によって神様の言葉が流れていきます。 그래서 우리 교회를 세웠고 それで私たちの教会を建てられました。 여러분을 중직자로 교인으로 부른 거예요. 皆さんを住職者として建てられました。 거기서 여러분께서 내 미션이 뭐냐 따라가야 돼요. この中で私のミッションは何か、それについていかなければなりませ 다른 ん。 사람 볼 거 없어요. 人を見る必要はありません。 내 미션이니까 私のミッションですの 내가 で、 해야 돼. 私が行わなければなりませ 생명 ん。 걸고 있으면 생명 걸어야 돼요. 命をかけなければならないことがあれば、かけるべきです。 손해 볼 거 있으면 손해 봐야 돼. 損があったとしても、しなければなりません。 축복이 그렇게 포장되어 온다니까. 祝福はこのように放送されてきます。 사람들은 그거 보고 아 이거 손해다. 나에게 뭐 이익이 안 오네. 불이익이다. 그래서 다 망가지는 거예요. 人々は、これは私に損であるというふうに言ってしまって離れてしまうからダメなんです。 하나님은 진짜에게 복 주시려고. 神様は本物に祝福を与えようとします。 하나님의 축복은 포장되어 오는 거예요. 神様の祝福は放送されてきます。 아주 손해처럼 그렇게 오는 거예요. 本当にそのように見えます。 그 안에 진짜 보물이 들어있어요. しかし、その中に本当の宝石が入っています。 잡아야 돼요. それを探さなければなりません。 그것부터 기도해 나가요. それを握って祈っていかなければなりません。 일본에 살고 있어요. 皆さんが日本で生活されています。 여러분이 해야 할 하나님의 일이 있어요. 皆さんがなさらなければならない神様の働きがあります。 그 일만 해도 정신이 없을 거 아니에요. その働きだけするのにも時間が足りないと思います。 한 번만 응답 안 받아봤어요. 一回だけでも答えを受けてみてください。 줄줄이 응답할 수 있어요. ならば、その体験の後、次々と答えが来ます。 아멘. アメン。 보입니까? 見えますか？ 말씀의 흐름을 봐야 돼요. その御言葉の流れを見なければなりません。 땡겨서 보세요. 皆さんがそれを引っ張って見てください。 교회가 이렇게 요 정도는 화장 변소 만들어야지. このくらいの大きさはトイレにしなければならないと思います。 일회사가 없으니까 하는 소리. 井出さんがいらっしゃらないので言っています。 변소는 이 정도 해야 그럼 오전 넘에서 은혜 받지. トイレはこのくらいにしてこそ、その、用を出しながらですね、恵みを受けます。 아이고 이 교회는 뭐 화장실이 왜 이렇게 크냐. この教会はトイレがこんなに大きいのか。
절간 가면 이런 이만한 변수도 많아요. しかしお寺にはですね、こういう大きさのトイレもたくさんあります。 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. 勝利しますように、 기도하겠습니다. お祈りいたします。 하나님 감사합니다. 神様感謝いたします。 기도 응답 받아야 되겠습니다. 祈りの答えを